今日は超重大なイベントに出演するので渋谷ヒカリエにやってきました。今日の衣装はこんな感じ。ゲーミングっぽいコーデを組んだよ。光る猫耳ヘッドホンがお気に入り。光栄の上から見る景色は絶景。渋谷の街が上から見れてテンションが上がりました。このドキドキは高所なのか緊張なのか。今から超重大バックヤードの席に向かいます。おっと、ここは超重大のゲーミングブース。初めてのストリートファイター6をプレイさせてもらうということで、コントローラーの操作方法を教えてもらいました。この操作方法を覚えないとうまく技が出ないので真剣に聞いています。どのキャラを使おうか悩んで結局チュンリーを選びました。ゲームしている時もいろんなカメラマンさんが写真を撮ってくれています。こういうのは慣れてなくて実はドキドキ緊張してます。このストリートファイター6は実はまだ発売前なのですが、今日の超重大のためにカプコン様が特別に遊ばせていただけるということで、ココピョンも大興奮でした。実際にプレイしてみてびっくりしたのが、戦いに合わせてまるで大会に出場しているかのようにバトルを盛り上げてくれる自動解説実況機能、これがめちゃくちゃテンション上がるし楽しかったです。そして新作の新しい機能で初心者でも簡単に連続技が出せるモダンモードも体験させてもらいました。まだコツがつかめずもう少し練習したいところでしたが、呼ばれたので一旦戻ることに。席に戻ってきました。これから発売のアサヒ飲料さんのドリンクがあったよ。大麦ご飯、気になってたオートミール原料のご飯も後日食べたんですけど、匂いの癖も強くなくてとっても食べやすくて美味しかったです。ダイエットにも健康にも良いのでこれからも続けてみるつもり。9月23日からセブンイレブンで限定発売のシアオレストロベリーシアオレメロンです。すごい人がたくさんいてそわそわしている私。 WWS チャンネルの取材が入り撮影をしていただきました。キューガルで鍛えられているのでバッチリです。いきなりピンク頭の人が登場。コピョンのお兄ちゃんです。キューちゃんです。同じ事務所のマホパイセンです。ステージ終わりのマホパイセン。ありがとう。めちゃめちゃ似合ってる。ちょっと今日なんかキキララみたいなね感じで。人ですみたいな。持ってたりもするんでしょ、この中に。そう。すごいね。モデルさんじゃん。ガバガイね。めちゃめちゃ似合ってるこれも。たくさん褒めてくれて優しかったです。ゲーム配信するの。そうです。頑張ってください。やっと。楽しみにしてます。ありがとう。ありがとうございます。ありがとうございます。空き時間はお兄ちゃんとゲーム。お兄ちゃん最近格ゲーにハマり出しているみたいで喜んで一緒にやっていました。この日もなかなか勝てなかったので強くなっていつかお兄ちゃんをボコボコに倒してやろうと思います。ゲームブースにいたメンズモデルの池田翼くんを発見。池田翼くんは今回ココピョンが出演させていただいたステージ超重大ゲームバトル2023の対戦相手でもあるということで、少しだけですが一緒に練習させてもらいました。ストリートファイター5ではどのキャラを使ってプレイしていたかお話をしていたら、まさかのお気に入りのキャラが一緒でテンションが上がりました。笑顔で話していたのにゲームが始めると真剣な表情の私と翼くん。ゲームでは先輩後輩関係なく本気です。お互い慣れないキャラで苦戦している様子ですが、さすが翼くん、それでもやっぱり強いです。対戦状況は隣の大きいモニターで周りの人も見れるようになっていました。ポピョンが上から攻撃をしようとした瞬間に下からパンチをされてしまい負けてしまいました。ラウンド2では絶対勝ちます。それにしても映像がとてつもなく綺麗で、綺麗すぎて感動して見入ってしまいます。技が出る時のグラフィックが特に綺麗で、さらに自動実況と解説で盛り上げてくれるので必殺技が出た時の爽快感が特に半端ないです。
ところでココピョ、ラウンド1よりはだいぶ慣れてはきているのですが、それは翼くんも一緒なのでまるで勝てません。結局勝てずに終了。よかった。翼くんありがとうございました。またリベンジさせてください。超重大のフォトブースに来ました。イラストが可愛すぎて映える。これから本番のゲーム配信です。活躍して勝てるように頑張ります。本番直前のステージ横で緊張気味、楽しみながら頑張ります。お疲れ様です。楽しかったね。楽しかった。でも負けてもね、もらってよかったね。誰もらったの？これはスイッチのソフト、カプコンファイティングコレクション。ファイティングコレクション、シール収納用アクリルキーホルダー2個入り。もらいました。よかったね。イエーイ。まだちょっとこれからもなんかいろいろまだゲーム部としてのお仕事が残ってるので、はい、引き続き頑張っていきましょう。そうなんです。新しくできた超10代超ゲーム部のメンバーとして活動することが決まりました。すごい先輩たちの中で緊張するけど、ゲームが好きなので楽しみです。もちろん空き時間は大好きなゲーム。超ゲーム部は今度格闘家のたけるさんとストリートファイターで戦うことがこの日サプライズ発表されました。格闘家さんでもゲームの中じゃ負けません。対戦日まで練習して勝ちます。超ゲーム部のメンバーは左から、本門彩香さん、部長の池田翼くん、金子美優さん、ココピョンの4人です。先輩たちの足を引っ張らないように頑張ります。超ゲーム部のお祝いでたくさんプレゼントをいただきました。ありがとうございます。頑張ります。今日は久しぶりに会えた子もいたり、忘れられない本当に素敵な一日でした。本当にありがとうございます。グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。次の動画も見てね。バイピョン。